万が一もしかしてマンモシ博士の冬の高速道路講座3次元目タイヤも心も冬装備？冬にゲレンデまでドライブなんていいですよね。ごほん。この時間は冬の高速道路を運転する時のドライバーの心構えを学んでみるぞよ。まずこれは地域ごとに初雪が降る時期じゃ。また冬は春から秋に比べて事故が多い傾向がある。そうなんですか。だから冬の高速道路では万が一もしかしてに備えて雪が降る前から早め早めに冬装備をすることが大切じゃ。博士、冬装備って何ですか？雪道を走るために作られたスタッドレスタイヤやスノータイヤなどの冬用タイヤに交換することじゃな。ただしタイヤの溝がすり減っていないかどうかちゃんとチェックしておくんじゃぞ。もし冬用タイヤを持っていなかったら？タイヤチェーンをちゃんと車に積んでおくことが絶対じゃ。備えあれば憂いなしですね。さあ、これで冬装備も万全だし、早速ゲレンデに行きましょう。浮かれて流行る気持ちはわかるが、そんな時こそ万が一もしかしてに備えてゆっくりと安全ドライブが肝心じゃな。博士、注意するポイントは？雪が積もった路面はブレーキをかけてから止まるまでの距離が長くなる。凍結した路面になるとさらに止まりにくくなるので、車間距離を十分にとってスピードは控えること。もちろん急ハンドル、急ブレーキなどの操作は行わないことじゃ。そして春が近くなっても油断は禁物じゃ。万が一もしかしてに備えてまだまだ冬装備を怠らぬこと。へえ、雪が溶けても？ごほん。春先は天気が急に変わって雪が降り出したり、山の上ではまだまだ道路が凍結していることもあるから注意が必要なのじゃ。はい、油断は大敵ですね。高速道路は長い距離を走るから途中で天気が変わったりすることもありますもんね、マンモシ博士。万が一もしかしてに備えて皆様のご理解とご協力をお願いします。あなたにベストウェイ、ネクスコ東日本。